プラス体の中心の締め方ですね。瞬間的に技が決まる瞬間に息を吐いて中心に締めるということをやりました。3つ目が今さっき力のつけ方で、力のつけ方というのは、その体の動かし方と関わってくるんですよね。関わってくるんですけども、さらにその上にさらに大事なものが床の押さえ方ですね。床を押さえることによって力を作る、力を抑えるということをやります。で、次のポイント、4つ目が、トランジション。一つの技から次の技へのつながり方。いかにそれをうまくつながっていけるのか。その型というのが、技と技バラバラ。今までやった練習の仕方というのは、一つ一つの技をバラバラにしてたと思うんですけども、その技をバラバラにするだけではなくて、最終的に一つの型として、最初から最後まで一つの流れになって、技から技へうまくつながれるかどうかということがポイントになります。このポイントをあと15分、20分ぐらいかけて、練習してみたいと思います。じゃあ、ちょっと10分、15分ぐらい休憩をしてしまって、体がちょっと冷えてしまっているかもしれないので、一回自分で自分の方をやってみてください。で、以前やった3つの要素、この3つの要素のうち、どれでも構わないですから、自分で抜けてると思ったこととか、自分で、これはダメだったなと思ったことがあったら、それを頭に入れながら、一回やってみてください。はい。はい、じゃあ、今言ったように、次の最後のポイント、4つ目のポイントに移ります。で、技から技へつながるということなんですけども、いかにスムーズに動けるのかとか、いかに一つの技が終わったときにそれで終わり、はい、また次、はい、また次という意味ではなくて、一つの技が終わったら、そこからすぐに次の技へ、次の技へ、うまくつなげるのかどうかということの練習になります。で、次、1回型をやってもらうんですけども、この次は、力をほとんど入れずに、1回始めたら、そのままさーっと流してみてください。全然力を入れずに、一個一個決めてるのを考えなくていいです。今やったように、というふうに決めなくていいですから、1回始まったら、スムーズに、柔らかくもう1回流しちゃってください。ほとんど何も考えなくていいんですけども、姿勢だけはしっかり保つ。流そうと考えると、体がぶれがちなんですけども、体の軸だけは絶対大事に守っておいて、これだけはキープしておいて、でもターンでスムーズに動いていきます。はい。そんなに急がなくてもいいですけども、一個一個止まらないんで、自然に若干早めになると思います。で、焦らなくてもいいですけども、あまりゆっくりじゃなくて、一回始まったら、そこからどーっと最後まで流してみてください。はい、初段。
中の動き、ここから次に行くとき、ここからその次に行くまでの間は、今やったのと同じように、スムーズなまま、柔らかいまま、その技の決め、一個一個だけ、ほんのちょっとだけ、締めてください。イメージとしては、まだ少し若干早めでいいんですけども、イメージとしては、皆さん、川とか、プールの水面にこう石を、パーンと投げて、ポポポポーンと飛んでいくっていうやったことあります。多分みんなほとんどの人は多分あると思うんだけど、石をポーンと横から水面にぶつけると、その石がポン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 と水面に飛んでくる。そのイメージですね。途中はその石がすごい速く飛んでくるんですけど、水面に当たった瞬間だけポンとそれが跳ねる。その跳ねるのが今やっている、ちょっと刺激。締めたらすぐに、締めたらすぐにっていうそういうイメージ。それがあんまり上下移動するんじゃなくて、上下移動はそれでしなくていいですから、石が横にポンと飛んでいく、それがプルプルドンとその水面を弾かれる、水面で弾かれるというイメージで、一瞬だけフッフッフッっていうふうにして、ちょっとだけ締めるっていうふうにして、一回肩を上げる。はい、だから若干早めなんですけども、焦らないで、でも一回ちょっとだけ締める、ちょっとだけ締める、水面に石が当たった瞬間だけ飛ぶ、瞬間だけ締めるという意味です。今のまあまあ良かったです。結構良かったです。力を入れないでと結構この技のつながり方っていうのはうまくできるんで、技に力を入れようとするとどうしても肩とかに力を入れたりとか、腰になったりとか、腰が開いたりとかして、スムーズに次にいけない、動きが滑らかじゃなくなるということが起こりがちなんで、今ぐらいのスピード、今ぐらいの力の加え方をやると、結構うまく技から技につながっていく。それがただ、もちろんそれだけが十分じゃないです。最終的には技に力を入れたいんだけども、途中から技から技への動きというのをスムーズにするという意味で、今の指導したんですけども、この2つのバランスを取れるように、スムーズに動きながら、かつ最終的にはその技に力が伝わるようにというのが目的です。その目的までうまくバランスを取れながら持っていけるように練習していきます。じゃあ、また続けて同じポイントなんですけども、技の、連携ですね、技から技へのつながり、いかにスムーズに次に打てるかということなんですけど、ちょっと立ちをもう一回考えてみましょう。自分の立ち方。で立ち方で特に、足の向きですね。で特に足の向きで、どっちの足を使って技をスタートさせているのか。例えば、ここから平安初段。平安初段の動きは、左足を左側に動かしている。この時に皆さんは左足を先に動かそうとしているのか、それとも右足を使っているのか、どっちでしょうか。左足を動かしているから左足を動かしていると思う人、左足を動かすにあたって右足を使っていると思う人、はい、ほとんどの人は正解です。右足を使って左足を動かしているんですね。右足、こっちの足を向こうに動かすにあたって、これをこうやって動かしてるんじゃなくて、こっちの足を使ってこっちの足を送っています。追いつきするときだと簡単に分かると思うんですけど、ここから追いつきするときにこの後ろ足が前に動くという動きは、この後ろ足を前に出しているんじゃなくて、前足が後ろ足を引きつけて、で送り出している。だから反対の足を使ってるんですね。ということを一回考えてみます。こっちの足を使うからこっちじゃない。こっちの手でついてるからこっちじゃなくて、反対を引いている。蹴るときも同じ。こっちの足で蹴るんじゃなくて、この足で踏ん張ることによって蹴りが出る。反対側を先に作ることによって、それが土台になって、土台の
締めてからそこから送り出してその、後ろ足の使い方というか動かしている方の足に使ってこの足を動かすのに対して軸足の方をいかに使って軸足を使って、足を動かすということを一回注意してください。はい、いいです。一個一個僕が言うことを守りながらやってください。はいよ。はい、ここから左足を左に出すにあたって右足、まずこの右足をグッと踏ん張る。このつま先が今若干外に向いているかもしくは正面だと思うんですけど、この右足の向きをひねりながら左足を左に出してください。はい、はい、ここから左足を踏ん張りながら、この左足の踏ん張りで右足を前に出して追いつく。2、この左足、後ろの足をこのままの状態で回すんじゃなくって、後ろ足をぐーっとひねっちゃう。後ろ足の向きがすでに向こう向きになってから右足を前に、向こうに出して下段。3、でここから後ろ足に戻してきてから体を起こす。4、前足を踏ん張って左足を前に出す。5、右足、後ろ足を踏ん張って左足を左に出す。6、左足を踏ん張る。左足の膝と足首を曲げ込むことによって下に沈みながら前に出てあげる。下に沈みながらその足を使って前に出る。2、沈みながら前に出る。3、これがすごく難しいです。ここからまた見てください。この僕の前足、今まっすぐ前を向いている前足がそのままの状態で回っていくんじゃなくって、前足をなるべく返せるところまで返しちゃってください。できるだけ早めに返すとこの足を使って裏回りができます。はい、そうですね。前足を追い込みながら下に進みながら2、後ろ足に曲げ込んでこの足を返しながら裏回り。3、前足に折り込みながら4、後ろ足に若干持ってきながら左足を下に出して下段まで。5、前足首膝を曲げながら前に出て追いつく。6、前に曲げながら追いつく。7、沈みながら追いつく。8、さっきの回転と同じですね。前膝前足首曲げてこれをなるべく
ここからまたこの前足踏み込み沈みながらこう10、後ろ足残したまま後ろ足に持ってきてまた後ろ足を返しながらこう10、前に沈みながら1、最後もここからこの体のぶれながら立つのではなくてスムーズに誰かが頭のてっぺんを引っ張っているイメージでスーッと滑らかに立ってみてください。いいよね。はい、わかりました。今のポイントは後ろ足というか動かしている方の足ではなくて反対足、軸足をいかに使っているか。特に大きな回転、ここから、今正面に向いているところから90、180、270度ですか。270度の回転、この大きな回転をするにあたってこの足を使わないとそして後ろ足が遅くなってくるんですね。後ろ足を遅く返すんじゃなくてなるべく後ろ足を早めに返してあげてから技を出せるようにするとその次から、技から技へつながれるのがスムーズにいくようになります。もう一回経験者でもいいですし自分の方でもいいんでそれを考えながらまたその適当にやるんじゃなくて一回一回これを踏ん張って返す踏ん張ってっていうのを考えながらやっていきます。はい、はい、初段繰り返しこれ考えながら気をつけながらやってください。それによって8から8へスムーズに移動できるようになります。もう一つ、その技から技の連携ですね。技から技でいかにスムーズに移れるかというののポイントの一つとして、自分の体の中心の安定というのがあるんですけども、それをちょっと練習してみます。で、どういう意味かというと、今僕がこっちを向いている。ここから僕がこっち側に回って、受けたい。としたときに、この腰の位置が向こうに避けてから回ってるんじゃ意味がないというか、意味がもったいないですよね。ここから僕は向こう向いてる位置からできるだけ早く向こう向きに行きたい。その時に、この腰の位置が反対に行ってから動く。まっすぐ動くときに、ここから僕はまっすぐ行けばいいだけなのに、腰が向こうに逃げてから前に。逃げてから後ろに下がるときにもここから逃げてから戻ってっていうふうにして腰が動きすぎるとその技がスムーズにつながらない。その一つ技が決まった瞬間から次に行くときに逃げてから上がってから戻ってっていうと、次の技にすぐ素早く移っていることにならないですね。僕はここからここに行きたいだけなのに上がってから戻って左に行ってからっていうのじゃ意味がないけど分かりますよね。簡単な話なんですけども、気をつけないとやりがちなんですね。ここから腰が逃げてから、腰が逃げてから腰が逃げてから回ってるっていうことになりがちなんで、少し気をつけてこの腰回りの安定、姿勢とくっついてくるんですけども、姿勢を保つことで、この腰回りを安定させて、いつでもこの腰が前に押される。自分の行きたい方向、ここから後ろに行くにあたって逃げてんじゃなくて腰を相手にぶつけながら技を出す。腰が前に出ながら回るときもそう、ここからこう逃げるんじゃなくて腰がしっかり押さえられてるっていうのを一回自分でやってみます。はい。
じゃあ自分の腰をいかにスムーズに素早く次の方向に向けられるか。ちょっとだけお腹に手を当てておいてください。で、こちら側がそのお腹に手を当てるこの手をから離れないように。意味わかります？じゃあ僕が平安手段をやるとして、ジョン先生が、じゃあ僕が行きたい方向に対して手をちょっと当ててます。この手から僕が例えば離れてから行っちゃってるっていうんじゃダメなんですね。僕はこの手を押したい。押しながら行きたい。また向こうに行きますから、ここから離れてから行くんじゃなくて、そのまま押しながら行く。次こっちにいます。ここから僕はこの腰が逃げるんじゃなくて、この腰を押しながら行きたい。これはちょっと難しいのであれなんですけど、この次またここから逃げるんじゃなくて、この手を押しながらスムーズに次に動く。こっちも同じ。これ難しいです。こうなりがちです。かなりの人がこうなるか、こうなるかしちゃってる。立ち上がったら同じです。立ち上がったらこの腰に対して抵抗できないですから、立ち上がらずに足は寄せるんだけど、体は中心は向こう側に進んで押している。前に出るときも押している。これが逃げて押すんじゃなくて、押し続けられている。で、押してる方はさっきと同じさっき2本指で拳を押さえたのを覚えてるかと思うんですけど、それと同じぐらいですね。そんなにこうガーッと押さえる必要ないです。ほんのちょっとだけ僕の方でこれが触ってるのがちょっと気になるぐらい。これをずっと押さえられるととして余計なことしがちなんで、そうじゃなくってこれをちょっと気にしてるぐらいでスムーズに動けるようにっていうのをしてみてください。はい、じゃあこちら側が肩、こちら側が次の方向に対して手をちょっとだけ添えてください。はい、
腰が引けると逃げちゃう。逃げるんじゃなくて、もう続けて新しい方向で続けられるようにしてください。その時に大事なのが、さっきやった後ろ足の向きなんですね。後ろ足を返すってことをすでに練習したと思うんですけど、この後ろ足がうまく返せてないと、次の方向に押しにくいんですね。この足をいかに早めに返せるか。これを返したらもうあとは楽に次に押せるんですね。その後ろ足をなるべく次の方向に向ける、早めに向けるということを考えます。はい。じゃあ、もう一回自分で今のポイントですね。その次の方向にいかにスムーズに向けるのか。この腰を避けずに、腰が常に、自分の中心が常に相手に向かって押さえるのかどうか。ということを今度は自分でその相手の手がない状態で、それでも考えられるようにしていきます。はい。はい、初段。
では5分間休憩して、次の課題に移ります。OK